ミングにミスはない。後方コンピューターは正常だ。銀河星図と照合してみても現在地は正確。ここは虚空の空のはずなんだ。だったらこのスクランブルランプは何よ。ユイ、あんたの頭がスクランブルエッグなんじゃない。ナイスショキャンキャン。うるさいわね。何よ今度は。メインエンジンだ。メインエンジン。航中の幸いね。近くにフェリーがいたなんて。免れたわね。せっかくのダイエットの機会だったけど。でもフェリーからの返答がないんだ。みんな眠ってるのかな。緊急なんだから規定の緊急サインを出せばいいじゃない。どこか反応して自動的に開くわよ。こんな話知ってる？アストロノーツたちが語り伝えたという。辺境聖域を永遠にさまよい続けるゴーストスターシップの噂。そんなのカビ臭い迷信に決まってるじゃない。でもさ、昨日の迷信が今日の科学となったことだってあったし。無人の船内には冒険に取り憑かれたアストロノーツの猛襲だけが何世紀も漂ってるって。何言ってるの。それより早く乗船の準備をしましょう。
方にキスするように優しくタッチダウンできないわけ？自分で操縦してたんじゃないか。ユイのナビゲートがスローなのよ。様子が変ね。なんか変だな。大丈夫か？開かないドアを噴射で破るつもりだったんだが、まさか君たちがいたとは。開きません。私は下院議員のウェリントン。あら、議員さんなんだ。この聖域じゃお上品な挨拶ってタックルなの？アスカユイです。彼女はいとこのアスカアイ。夏休みを利用してマミーブルーから来ました。ところで、君たちのクルーザーも例の隕石乱流にやられたのかね。緊急着艦で入ってきたんだね。はい、あなたたちも。ああ、ま、ついてきたまえ。やはりダメです。何度コールしても船内からの返答がありません。噴射を使って力ずくで開けようとしたが、横のドアもダメだった。そっちは？なんとか開閉スイッチを動かせそうだ。俺はこう見えても技師なんだぜ。
うまく開くかしら。一体どういうこと？ここ緊急着艦室から船内へと続く全てのドアが開かないの。コールしても返答もないのよ。でも何人も着艦してきてるのに。君たちも含め我々9人全員規定の救難サインを出しての自動着艦だ。みんな例の原因不明の隕石乱流に巻き込まれた被害者だ。だがここより奥の船内には防犯のためもあって中の乗務員の許可が必要なんだが。何の反応もないのよ。開けるぞ。開いたぞ。乗務員の怠慢だったら訴えてやる。ユイ、なんか変だと思わない？まるで人気がないわ。みんな寝てるのかな。寝ているはずないじゃない。午後の2時よ、銀河標準時で。いえ、ついさっきまでいたのよ人が。ほらこのタバコ、まだ火がついてるわ。なんで人がいるんじゃねえか。おい出てこい、お客様だぜ。客が来てるってんだよ。誰もいねえのか。ほら隠れんぼをしてるってわけでもなさそうね。銀さん、無賃乗船してもいいのかな。ああ手分けして船内を捜索してみよう。
から調べようか。まず航海日誌を見てみたい気がするけど。読みかけの本があるわ。何人もの人がここで本を読んでいたのよ、ついさっきまで。声？ユイ、声が聞こえない？外からだ。声じゃない。あの、何してるんですか？はあ、驚いたわ、ユイくんね。それにしても、全然人影がなくて、本当に薄気味が悪い船ね。一緒に医務室までついてきてくれないかしら。ええ。つい匂いが気になって。辺境の植民性で育ったせいね。空気の汚染には神経質なの。特にこれといって荒らされた様子はないようね。あら、アスフィクシスがなくなってるわ。え、アスフィクシスって何ですか？そうね、下肢薬とでも言うのかしら。人体の新陳代謝を極度に低下させる薬品なの。もしかして冷凍睡眠なんかに使われてるやつですか？ええ、成分はほぼ同一よ。こうしていても仕方ないわね。とりあえず戻りましょうか。
ここにも誰もいないな。け、猫の子一匹いやしないぜ。エンジンに異常はないようだ。他にこれといった異変もない。無人という一点を除いてはな。一体何があったんだ。このフェリーで一体何が起こったんだ。この広い船内に人っ子一人いないなんて。しかもついちょっと前までは大勢の人間がいた形跡があるんだぞ。みんな救命艇で脱出したに違いねえ。どんな理由で。一見してそんな緊急事態は見当たらんぞ。しかも このフェリーには乗員乗客合わせて188名乗っているはずです。救命艇は発進してません。貨物のクルーザーも減っていません。そんなデータでっち上げられるだろうが。いや、業務データはパスワードで守られ、船長しか改ざんできないはずだ。それにこのフェリーを捨てて逃げ出す理由が見当たらないわ。188名は一体どこに消えてしまったの。こんなバカなことが。はっ、するってと何かい。乗組員は消えちまったってのか。ドローンって煙のように。消えたんだな。これはゴーストスターシップかもしれん。おい、よせよ。俺は心臓は弱いんだ。虚無の宇宙を永遠にさまようゴーストスターシップかも。よせよ、ジジイ。どんなに時代が進んでも我々の予知での世界は存在する。ざけんな。最果ての宇宙じゃあるまいし。宇宙旅行が冒険だったのは一昔前の話だろうが。うちやもめしてる場合じゃないだろう。とにかく私たち9人だけじゃどうにもならないわ。ベースボールでもするなら別だけど。ああ、プラネットポリス、いや銀河パトロールに連絡すべきだな。ハイパー通信機が、通信機が壊れているわ。壊れてるだ？壊れてるじゃなく、壊されたって考えるべきじゃない？君は何を根拠に。
もしもこの爆発が仕組まれたものだとしたら、その目的は。はい。今行くから。